いつもご視聴いただきありがとうございます。今回は、ハイゼットカーゴのクラッチイオンを修理していきます。クラッチを離した状態でゴロゴロとイオンが発生して、クラッチを切るとイオンが止まるという症状です。レリーズベアリングか？ミッション内部か？判断できませんが、まずはレリーズベアリングを交換してみようと思います。ミッションを下ろすので、クラッチも同時に交換します。クラッチは、エクセディのクラッチセットを使用します。センター出しは、モノタロウの1000円程度のものを使用します。このツールは 100% センターは出ないようなので、目視で微調整が必要になります。それでは、交換していきます。まずは、バッテリーマイナスを外します。セルモーターを外すためです。次に、運転席のシートを上げて、配線やカプラを切り離します。ミッションに被っているステーがありますので外します。次にセルモーターを外していきます。ミッション上についている配線やカプラを外します。次に、ミッション左側のシフトケーブルを外します。
シフトケーブルのステーも外していきます。クラッチケーブルを外していきます。ミッションオイルを抜きます。プロペラシャフトに印をつけ、外していきます。ミッション周りのボルトとミッションマウントを外してミッションを下ろします。ボルトを外す前にミッションジャッキをセットします。適当に作った木製のジャッキです。早速、レリーズベアリングを外してみました。ガタガタで、ゴロゴロと異音が発生してました。こいつで間違いなさそうです。新しいベアリングを装着します。整備書に基づき、グリスを塗布します。グリスは、スーパールーベを使用しました。ミッションの内側を清掃します。クラッチを外していきます。クラッチを観察しましたが、ほとんどありませんでした。走行距離は 68,000km です。
エアプロをして、新品を装着します。締め付けは、整備書を元に締め付けていきます。対角状に締めるかと思ったら、そうではありませんでした。トルクレンチを使用して締め付けていきます。スプライン部には、スレンドコンパウンドを塗布しました。あとは、ミッションを元に戻していきます。クラッチの調整をします。早速エンジンを始動したところ、静かになりました。シフトもスカスカ入るようになりました。以上となります。ご視聴いただきありがとうございます。よろしかったらチャンネル登録をお願いいたします。